かんないですけど、長谷川さんと一緒なんですよね。だから時間割り、コントロールしないと奥さん疲れちゃうなと思って夜まで大丈夫かなと思って、まあ、明日もね、多分彼はいるんで来るんで、お子さんが発表の、そうですね、またハッピーボンで、まあ、熱くくれるんですよ。例えば今朝もテレビの生中継入って見てました。私実家で見てました。実家で見て、あ、まだ結構混んでるなと思ってて、でも遅すぎてかな。8時半ぐらい、8時多分このホビーショーで多分ね、うちも少し余裕があったんで、2回目の受注受けてるところがあるんですよ。でも多分解放してあっという間にまた売り切れちゃう。張り付いてないと多分買えないけど。本当にこう見てないと、なんかある時も予約とかで。いらっしゃいませ。先にいらっしゃいませ。帰りとてもスポーティーなマシン登場しました。こちらはトヨタガズーレーシング WRT GR ヤリスラリー1ハイブリッドです。今皆様の前をゆっくりと走行しております。まずは実車のご説明です。公道や競技場に設けられたコースの、はい、これからの季節におすすめのクロスカントリーマシンの紹介です。可愛らしいフォルム出てきましたね。先頭を走るイエローのマシン、こちらトヨタランドクルーザー40です。実車とご説明しましょう。世界で最も知られた四輪駆動車の1台でもあるトヨタランドクルーザー、その半世紀以上にもわたる長い歴史の中で1960年、長い歴史を誇るスポーツカーポルシェ911シリーズの中でレース参戦を意識した自然気球エンジン搭載の高性能モデルが GT3 です。実車は2021年に発表された GT399 には510馬力の4リッター水平対向6気筒エンジンを搭載、吊り下げ式の大型ウィングやリアディフューザーによりダウンフォースを高めてパフォーマンスを一層高めています。その RC カーのボディなんですが、ポリカーボン 70S 8x4 スラッシュ4です。皆様の前に登場しました、この大きな大きなスカニア 770S 8x4 スラッシュ4。どうぞじっくりとご覧ください。かなり細部にわたってこだわり抜いております。まず見ていただいたと一体化した巨大なラジエーターカバー、水平まで開いたエンジンフードから覗く4見た目以上にこのように登場しますのはこちらです。実車感あふれるバギーマシン BBX です。大きな車体で皆様の前に登場しました。今回の走行コーナーの壁紙にもなっている注目のマシンです。皆様どうぞ壁紙にもご注目ください。こちらの BBX、 そちらの RC カーとなります。今回はボディ構成が分かりやすいように1台はボディを外して皆様の前に登場しています。まずはその姿、走りをじっくりとご覧ください。
がでしょうか、この走り、このスピード感、そしてこのジャンプした時のダイナミックさ、そしてしっかりと着地し、さらにまた加速をするというこの切り替え、かっこいいですね。アメリカで人気を集めるシングルシーターのレーシングバギーをイメージした R シーターの組み立てキットです。セーフティーネットやライトポットを装着したロールゲージ、ロングノーズが特徴的な6分割構成のボディカウル、質感もあるアルミシリンダー製ダンパー、前後のホイールにもご注目ください。ぜひ皆さん近くに来た時にその細部までご覧いただきたいと思います。トラディショナルなバギースタイルが魅力の1台に仕上がっています。ぜひボディを外した方も中をご覧いただきたいと思います。車体はバッテリーを中央に縦置きすることで重量バランスも考慮、モーターをリアエンドに横置きし、重量物を駆動輪近くに配置することでリアのトラクションを最大限確保しています。下の台座がね、こう四角いんですけど、この大きさのがあったんですけど、もうなくなっちゃって、なんかないかなって探したら、現行品ついたんで、これつけてます。ただ説明書とかつけてなくて、回っちゃったんで、見にくいんで、ただ全然使えます。で、先月終わりに、はい、シェイクダウン。はい、すごい。いやいやいや、そういうのが、ね、やばかったです。こんな走ると思います。あ、これ走ろうと思います。めっちゃ走ってます。近くても18年前僕らが世界中動いてくるのかな。それから自身に変わってまあちょっと値段で、ね、いろいろ落としてますけど、スリッパとかは特にレースにも変えたもんね。伝統的なスタイルが見事に再現されたランドローバーディフェンダー90、こちらもまたルーフラックにバックラダー、そしてシュノーケルなど
さまざまにアクセサリーが装着されたアドベンチャーエディションのフェニックスオレンジサントリーニブラックが登場して、続いてはドリフト派の方へお届けするもう一つの DIY スタイルの提案、氷床ミニッツで DIY を楽しもうのミニッツドリフトコースです。静岡ホビーショー発表のミニッツ AWD シリーズでは、海外の若者が大熱狂する日本車 JDM 文化、80年代を代表、そしてこちらの画面を使いながら今回の静岡ホビーショーの一押しアイテムについてさらにご紹介してまいりましょう。まずは引き続きグリップが楽しめる RW シリーズから、マクラーレンセナ GTR が往年の丸ボロカラーを彷彿させるニューカラーで登場します。伝説の F1 ドライバーアイルトン・スナムの保管したスーパースポーツカーをベースに、サーキット走行を意識したエアロパーツがミニッツでもしっかりと再現されています。は今回ちょっとないんですけど、はい、
この辺と同じだけの当時の普通にスケッチャーのですね、うん、